雲沢観光ドライブイン来ましたね。秋田県のですね、こちら、こんな感じのところですね。ちょっと今からですね、ちょっと、ラーメンいただきたいと思います。行きましょう。ラーメンいただきに行きます。一旦下げます。じゃあゲーセンか、ゲームセンター。じゃあちょっといただきます。しっかりなってますね。いいですね。あれ、これをちょっとレンチン。レンチンしました。
ぱりした、醤油味でした。お疲れ様です。美味しかったです。ちょっとこれ捨てますわ。こんな感じですよね。いい雰囲気ですよね、皆さん。この雰囲気ですよ。なんか